でお迎えください。はい、お願いします。やったこんにちは。何回始める感じ。はい、では改めてご紹介させていただきます。峯岸みなみさん、やすこさんです。本日はようこそお越しいただきました。よろしくお願いいたします。お願いします。まずは一言ずつご挨拶いただきたいと思います。峯岸さんからお願いします。はい、皆さん本日はお集まりいただきありがとうございます。峯岸みなみです。私は本当にもうミスドの近くに住みたいなと思うほどミスタードーナツ大好きなので、今日は楽しみにしてきました。どうぞよろしくお願いします。ご飯にまさにぴったりのブルーのお衣装、素敵ですね。ありがとうございます。とってもお似合いです。では続いてやすこさんお願いします。はい、好きなメニューはエビグラタンパイ。どうもやすこです。お願いします。元気いっぱいありがとうございます。こんな素敵な機会に呼んでいただけて嬉しいです。ありがとうございます。やすこさん、はい、迷彩姿でないのはかなり珍しいんではないですか。そうですね、はい、迷彩が今日ここの3本しかないので不安です。なるほど、そこに出てたんですね。はい、とてもキュートです。ありがとうございます。かわいいです。かわいい。ありがとうございます。今日はよろしくお願いいたします。お願いします。でも普段こんな格好しないのですごく敵に見つかっちゃうんじゃないかっていう不安でいっぱいです。はい、普段の迷彩の柄じゃない服でイベント出るのって初めてですか。ほぼ初だと思います。すぐポカーンって忘れちゃうんで、出てたらわかんないです。はい、お調べください。すいません。はい、峯岸さんもお願いします。はい、新作ミスドの新作を食べるだけのお仕事っていうことで本当かって言って怪しんできたんですけど、案の定やっぱりちょっとしたカロリーは使わなきゃいけないということで、はい、やすこさんの食レポの後のバトンをしっかりつなぐことに一生懸命頑張りました。本当に美味しかったですし、楽しかったです。はい、楽屋でも練習されてたんですよね。はい、どうしよう、アイドル食レポってなんだろうって思って、もうちょっと AKB48 の代表曲に助けを求めて、やすこさんに隙間を埋めてもらってもいいですかっていうご相談を。楽屋挨拶にすごく腰曲げて入ってこられてお願いしますって、一生のお願いを使ってしまいました。はい、こんなとこで使わないでください。素敵な。お二人は普段からなんかお話とかされたりとかはしたんですか。一度、はい、多分はやすこさんポカンって忘れちゃってるかもしれないですけど、覚えてますか。スナックのロケを。はい、蒲田で、はい、はい、そうです、蒲田で、スナック街を歩くロケで、はい、ヘビロテを歌ってらっしゃって、その時も、はい、乱用してます。今回ミスドがわっと驚くということなんですけど、はい、最近わっと驚いたことはありますか。あ、あります。何ですか。自分洗顔あるじゃないですか。洗顔あれこの間なくなって詰め替えようと思ってボトル見たらずっとハンドソープで洗顔してて、あーっと驚きました。だから最近肌がなんかツンツンなんだって思いました。以上です。